その後、今年の4月30日と6月24日に、同申請の補正書の提出がなされてございます。これらにつきまして、審査会合等でずっと審査を続けてまいったところでございますが、この度この検証等規制法には、この許可の基準というのが書いてございますが、これが43条の3の6第1項でございます。このいずれにも適合しているということが認められたので、審査結果の案をまとめ、さらに、広く科学的、技術的意見を募集するということ、それから原子力委員会と経済産業大臣への意見を聞くということについて、お諮りするということでございます。それでまず審査結果の内容についてご説明いたしますが、別紙の1というのが2ページでございますが、ここに審査結果の案を全体をまとめて整理をしてございます。で、先ほどちょっと条文の話をいたしましたが、9ページにですね、参照条文として、関係のところを抜粋してございますが、許可の基準として、先ほどご紹介いたしました第43条の3の6というのが、9ページの下の方にございます。関数字で1から4までございますが、これが許可基準の第1号から第4号ということでございます。で、この第1号から第4号のこの条文ごとにですね、2ページの審査結果については整理をさせていただいてございます。で、まず第1号でございますが、9ページの関数字の1のところでございますが、規制上の要求の基準は、原子炉が平和の目的以外に利用される恐れがないことということでございます。これに対する審査結果でございますが、2ページの1ポツでございます。3つポツがございますが、最初のポツ、まず使用の目的、これは商業発電用であると、これはもともと仙台原子力発電所の目的として申請されたものでございまして、これを変更するものではないということでございます。それから2ポツでございますが、使用済み燃料については、国内の再処理事業者において再処理することを原則とする、そのまでの間は適切に貯蔵を管理するという方針であるということでございます。それから海外において再処理を行う場合については、原子力協力協定を締結している事業者に委託をする、またプルトニウムは国内に持ち帰る、さらにこれを海外に移転するようとするときには政府の承認を受けるという、これらの方針は従前通りで変更がないということでございますので、平和の目的以外に利用される恐れがないということが認められたという判断でございます。続きまして2号の基準でございます。これは9ページの関数字の2のところでございますが、発電用原子炉を設置するために必要な技術的能力及び経理的基礎があることとなってございます。この部分のうち、経理的基礎にかかる部分についてのみ抜き出して、2ページの日報通に整理をしてございます。申請においてはですね、今回の申請にかかる重大事故等に対処するために必要な工事に要する資金を約1300億円としてございまして、これらを自己資金、社債及び借入金によって調達するという計画を述べてございます。この申請に対しまして、九州電力におけるこの原子力関係以外も含めた総工事資金の過去の蓄積、それからその調達にかかる資金の状況、あるいは今後の調達計画、これらを聴取いたしまして、この1300億円と言っている資金の調達は可能というふうに判断をいたしました。このことから、必要な権利基礎についてもあるものというふうに判断をいたしたところでございます。それから2号要件の残りの技術的能力に関する部分について3ポツ、それから4ポツと5ポツは残りの3号と4号の要件についての審査結果をまとめてございます。3号と4号は9ページの関数字の3と4でございますけれども、まず3号につきましては、ちょっと長い条文でございますが、かいつまんで申し上げると、重大事故の発生および拡大の防止に必要な措置を実施するために必要な技術的能力と、それから発電用原子炉の運転を的確に遂行するための技術的能力、この2つについて、いずれも技術的能力があることというものを要求してございます。それから4号につきましては、これは発電用原子炉施設の位置、構造および設備に関する要求でございますけれども、これが再開の防止を支障がないものとして、
委員会の規則で定める基準に適合するものという、この要求でございます。でこれがですね、2ページ目の2ポツから、失礼しました、3ポツから5ポツにかけて、いずれも非常に分量の多い審査内容になりますので、別紙、すみません、添付としてですね、お手元にファイルに閉じた分厚いものがございますが、九州電力株式会社仙台原子力発電所の設置影響許可申請書に関する審査書で、括弧として43条3の6第5第2号技術的能力にかかるものと3号及び4の5関連ということで抜き出して審査書案として整理をさせていただいてございます。これにつきましては後ほど詳しくご説明させていただきたいと思っています。で、こういった構成になってございまして、したがって日本2ページと3ページのこの別紙1というのは、この2枚の紙と、今ご紹介しました添付というふうに言ってございますが、この分厚い審査書をまとめて一体としてお考えいただければというふうに思います。以上が審査結果の取りまとめについてのご説明でありまして、1ページ目に戻っていただきまして、この取りまとめ、審査結果の案でございますけれども、これについて、まず2ポツ意見募集の実施をさせていただきたいということでございます。これは今年の3月にご承認いただきました方針に従って、科学的技術的意見の募集を行いたいということでございますが、科学的技術的意見ということでございますので、この意見募集の対象は、この別冊にあります添付と書いた分厚い審査書案、これに対する意見募集という形でやりたいというふうに思ってございます。期間はお認めいただけましたら、明日から30日間、8月15日までということで設定してはいかがかというふうに思ってございます。それから続きまして、3ポツと4ポツ、原子力委員会と経済産業大臣への意見聴取でございます。これは法律上、この設置許可などをするときにですね、これらの行政機関に対する意見を求めることになってございまして、関係の条文をご紹介いたしますと、まず9ページの一番下、43条の3の6の第3号でございますけれども、原子力規制委員会は許可をする場合においては、あらかじめ第1項第1号に規定する基準の適用について、原子力委員会の意見を聞かなければならないというふうに定められてございます。それから経済産業大臣につきましては条文が違うのですが、同じく10ページの71条のところでございますが、上から5行目ぐらいのところですね、許可をする場合においては、次の各号に書かれる場合の区分に応じて、あらかじめ意見を聞かなければならないとなってございまして、その区分として、発電要件指導については経済産業大臣というふうに書かれてございます。これを受けまして、1ページ目に戻っていただきますが、原子力委員会への意見聴取については別紙2の通りということ、それから経済産業大臣への意見聴取については別紙3の通りというふうにさせていただいてございます。別紙2というのが原子力委員会への意見を求める文書の案でございます。4ページにあります。先ほどご紹介した条文にございますように、原子力委員会に対しては、この基準の1号に規定する基準の適用について、意見を求めるということでございますので、その旨を4ページの下から2行目のところに書いてございます。それから、従いまして審査結果を別紙に添付することにしてございますが、5ページの審査結果の案として添付するものは、先ほどご紹介いたしました2ページ、3ページのものの中の第1号の部分に限定した形になってございます。それから経済産業大臣への意見聴取の文書につきましては6ページ、別紙3でございますが、同じような定裁でございますけれども、こちらについては1号に限るといったようなところがございませんので、別紙として添付する審査結果の案は、この最初にご紹介いたしました2ページ、3ページ、それから分厚いその技術的内容の審査を行った審査書案、これをすべてをつけた上で意見を求めるという形にさせていただければというふうに思ってございます。最後に今後の予定ということで1ページの5ポツでございますが、これら科学的技術的意見の募集、それから原子力委員会と経済産業大臣への意見の聴取、これの結果がこれから出てくるわけでございますけれども、この結果を踏まえまして、
改めまして、この設置変更許可申請に対する許可処分の可否については、委員会において、この意見募集等の結果のご報告も受けた、ご報告をした上でですね、ご判断いただければというふうに考えてございます。概要の説明は以上でございまして、それでは続きまして、技術的審査の結果について、市村管理官、それから小林管理官からご説明いたします。安全規制管理官の市村でございます。それでは今ご紹介ありました添付の方の厚い方の資料をご紹介申し上げたいと思います。表紙をめくっていただきましたが目次でございますけれども全体では5章構成になっておりまして初めにというところからスタートしてこの審査書の位置づけあるいは対象とした基準等々を列挙してございます。その上で第2章のところで先ほどご紹介ありました技術的能力を評価してございます。それから3章に入りまして設計基準対象施設デザインベースいわゆる DB と呼んでますけれどもこの部分についての審査結果を書いてございます。この中には地震、津波あるいはその外部事象ということで竜巻、火山、外部火災それから火災、溢水などなどが入ってございます。その上で目次の2ページ目の第4章に重大事故対象施設及び重大事故対象に係る技術的能力ということで重大事故への対処についての記載がございます。これはまた別途後でご紹介申し上げます。それから目次の4ページ目第4章の5というのがありましてここで大規模な自然災害または故意による大規模大型航空機の応召とその他のテロリズムへの対応ということで大規模損壊というふうに呼んでおりましたけれどもこれについての記載も入れてございます。から最後第5章が審査結果ということでこの添付の審査書全体の審査結果というものを書いてございます。本体の1ページ目が初めにでございますけれどもまず1ポツに書いてございますのは先ほど紹介がありました対象としている許可の基準2号、3号、4号であるということが書いてございます。それから2ポツのところにそれぞれでは具体的に何をその審査の適合の確認をしたのかということでございまして技術的能力については技術的能力指針重大事故については技術的能力指針に加えて重大事故等防止技術等能力基準これ1ページ目の一番下でございますけれどもこういうものを対象にしまた2ページ目に行きまして第4号については設置許可基準規則あるいは設置許可基準規則解釈火災防護基準という個別の基準を対象に審査をしたという記載がございます。それから2ページ目の下の方に書いてございますのは規制委員会が定めたガイド類でございまして審査にあたってはこれらも参照にして審査をしたということでございます。3ページ目に本審査書の構成が書いてありますけれどもこれはご紹介した通りでございます。なおというところにちょっと注書きがございますけれども原子炉制御室、監視設備、緊急時対策所、通信連絡設備等々はですね、設計基準対象施設として、また重大事故対象施設と両方の要求がございますので、これらについては重大事故対象施設という方に寄せてですね、記述をしてあるという注書きでございます。それから4ページ、5ページ、6ページに略語集をつけてございます。この審査書が相当厚いものですからまだ専門用語も入ってますのでできるだけ繰り返して使われている用語等々あるいはアルファベット英語表記になっているものはできるだけここに拾ってですね略語集ということでお付けをしてございます。7ページから第2章でございます。設置および運転のための技術的能力ということで技術的能力指針に従って審査をした結果でございます。ちょうど7ページの真ん中にありますように、この九州電力の組織、技術者の確保、経験、品質保証活動体制、教育訓練、あるいはその原子炉主任技術者等がしっかり配置されているかどうかというようなことを審査をしてございます。これらについては、この指針に適合するというものを一つ一つ確認をして、判断をしてございます。具体的な内容は、7ページの下、1ポツ以下、組織のところから書いてございます。この書き方でございますけれども、例えば1ポツを見ていただきますと、その技術的能力指針はということで、まず要求している内容を書いて、でその後に申請者はということで、申請者がどういう言い分をしているかということを書いて、で8ページに行きまして、
規制委員会はという記載がありますけれども、その要求していること、それから申請者の言っていることを踏まえた上で、では規制委員会の判断はということで確認した内容を書いているという、こういう構成になってございます。こういう構成でそれぞれの項目について確認をした結果、指針に適合しているという判断をしたということでございます。それから13ページでございますけれども、ここから設計基準対象施設についての記述でございます。ここではまず地震、津波、火山について小林管理官から説明をいただきます。地震津波の規制管理官の小林でございます。13ページでございますけど、まず地震による損傷の防止ということで、ここに書いてございますように、まず基準地震度、それから基準地震度による地震力を左右させた場合の周辺斜面の安定性の確認、それから耐震設計方針、こういったものを確認してございます。14ページをお開きいただきたいと思います。まず基準地震度の中で地盤モデルでございますけど、ここでは開放基盤表面の設定ということで、まず基準の中ではいわゆる硬質地盤等を要求してございます。で、申請者の方は標高マイナス 18.5 にこれを開放基盤表面を設定しておりまして、これについては規定に適合することを確認してございます。それから敷地地盤の地下構造でございます。15ページをご覧ください。二ポッツの少し上のところに規制委員会としての判断が書いてございます。ここでは地下構造を水平かつ清掃と評価して一次元地下構造モデルを設定ということで、解釈に適合していることを確認ということで、逆にこの水平かつ清掃でない場合にはこれは三次元地下構造モデルで検討することになります。これはちなみにでございます。それから二ポツの震源を特定して策定する地震度でございますけど、これにつきましては17ページをご覧いただきたいと思います。この中で括弧2の検討地震の選定ということで、中ほどの ABC とございますけど、ここで一気断層帯の一気区間とか、それから一気断層帯の古式海峡中央区間、こういったものを検討地震として選定してございます。適正委員会としての判断でございますけど、17ページの一番下の部分でございます。審査の過程において申請者による将来活動する可能性のある断層等の評価よりも断層の長さが長く評価されている水本、この長期評価を反映させること、それから海域の不平断層の評価について、海上音波断層の結果から北東側、これは敷地に向かう方向でございますけど、これに延長させることなどを求めてございます。で、この結果、その下に書いてございますように、検討地震の選定については、規定に適合していることを確認してございます。それから18ページが地震度評価でございます。で、こういった検討地震を踏まえて、18ページから19ページに書いてございますように、震源を特定して策定する地震度については、各種の不確かさを考慮しつつ、適切な方法で立地点の所得性を十分に考慮して策定しているということで、規定に適合していることを確認してございます。それから3ポツの震源を特定して策定する地震度でございます。これについては、震源と活断層を関連づけることが困難な過去の内陸地殻内の地震について得られた震源近傍における観測記録を収集し、これらをもとに策定することを要求してございます。で、この19ページの括弧1に示してございますように、まずモーメントマグニチュードが 6.5 以上の地震でございますけど、これは2008年の岩手宮城内陸地震、それから2000年の鳥取県西部地震でございますけど、これについては観測記録収集対象の地震とはしてございません。ただし一方で、括弧4に示してございますように、モーメントマグニチュード 6.5 未満の地震、このうち2004年の北海道留萌市町南部地震、これについては信頼性の高い開放基盤が得られているので、これをもとに地震度を策定してございます。19ページの一番下にございますように、規制委員会としては、審査の過程において20ページにかけて記載してございますように、この北海道の留萌市町南部地震につきましては、既往の知見である地盤モデルのみならず、適切な地質調査データに基づく地盤モデルによる剥ぎ取り解析を求めてございます。申請者がこれらを反映した震源を特定せず作成する地震につきましては、これらについては、べき2の解釈に適合していくことを確認してございます。こういったこれらの結果から、20ページの4ポツの基準地震度の策定に示してございますように、2つの基準地震度を策定してございます。1つは、括弧1に示してございます SS1、これは一気断層帯などによる検討地震の結果から、オートスペクトル崩落して策定した地震度でございまして、これが540ガル、それから括弧2に示してございますように、震源を特定せず、策定する地震度として、留萌市町南部地震、これは620ガルでございます。こういった2つの基準地震度を策定してございます。
ちなみに、ここでは記載しておりませんけど、申請時には540ガールのみでございました。それから、20ページの一番下の方に書いてございますけど、緊急時対策所有する免震重要度、これは周波数特性に着目しまして、基準振動 SSL というものを策定してございます。詳細については、SL のところで記載しておりますが、最大加速度はこれは400ガールでございます。次に、20ページの一番末尾の部分、周辺斜面、これは基準振動による周辺斜面の安定性でございますけど、これにつきましては、21ページの中ほどに書いてございますように、崩壊の恐れがないことを確認していることから、規定に適合していることを確認してございます。それから21ページからは、基準地震動に対する施設の耐震設計方針でございます。これについては詳細割愛させていただきます。次に、30ページをご覧いただきたいと思います。これが設計基準対象施設の地盤でございます。ここでは、設計基準対象施設を十分に支持することができる地盤に設けることなどを要求してございます。30ページの中ほどに書いてございますように、3つ要求事項がございます。1つは変異でございます。これは将来稼働する可能性のある断層等による地盤のずれでございます。それから2番目に支持力として、これは地重などに対する支持力。それから3番としまして、変形ということで、これは地殻変動に対する傾斜、等震化などでございます。こういったものを要求してございます。でこれらにつきましては、規制委員会としては、規定に適合していることを確認してございます。それから33ページに参ります。今度は基準津波でございます。34ページを見ていただきたいと思いますけど、規制委員会として審査の過程におきまして、この括弧5の後に書いてございますように、南海トラフ、琉球海溝の破片の連動、それから琉球海溝北部から中部、モメントマグニチュードが 9.1 でございますけど、による津波、それから水本による長期評価を反映させた海域火山性の津波について検討を求めてございます。申請者はその結果、琉球海溝北部から中部、による津波の影響が大きいと評価してございます。でその結果でございますけど、36ページをお開きください。36ページの括弧3に基準津波の記述がございます。で基準津波につきましては、地獄歴波形に対して施設からの反射波の影響が微小でないように設定してございます。その結果、先ほど申し上げました琉球海溝北部から中部による津波が、最大水位上昇量が 1.98、河口側がマイナス 1.60 メートルとなってございます。ちなみにここでは記載しておりませんけど、申請時には、上昇水位がプラス 1.62、それから河口がマイナス 0.84 メートルでございました。でこういった基準津波を遡上解析によって入力津波に、を求めてございます。それが、少し、いきます、42ページでございます。42ページ、入力津波につきましては、これは詳細設計の方で確定、しますけど、この42ページの A ポツに書いてございますように、遡上高さは最も 高いところで、EL6 メーター程度となってございます。ちなみに申請時はこれ、プラス4メーター程度でございました。でこの結果、この C ポツに書いてございますように、海水ポンプが設置されている敷地の高さは EL5 メーターでございます。津波による遡上波が地上部からの到達する可能性があることから、津波の流入を防止するため、海水ポンプエリアを取り囲むように、EL15 メーターの海水ポンプエリア防護壁を設置するとしてございます。一方で、マイナス側でございますけど、これが47ページでございます。引き波に対する安全性ということで、丸1の海水ポンプの取水性のところにそれが記載してございます。B ポツでございます。ここでは、取水ピット内の水位を EL-5.49m と算定してございます。でこれは海水ポンプの取水下の水位が EL-5.07m でございますので、これを下回る水位ということで、これを海水を貯水する対策として、取水口全面に貯留石を設置するとしてございます。ちなみにこの申請時には、これがマイナス4メーター程度でございました。このため、こういった貯留石を設置して、貯水する対策を講じるとしてございます。で次に、後ろの、いきまして、53ページでございます。外部からの衝撃による損傷の防止ということで、このうち私の方では、53ページ、一番末尾に書いてございます、火山の影響に対する設計方針をご説明させていただきます。このページが、ずっとしまして、61ページから始まります。具体的には62ページでございます。
ここでは1ポスで原子力発電所に影響を及ぼしうる火山の中止ということで、括弧1としまして、検討対象火山としまして、39火山を抽出、でこの2ポスに書いて、括弧2に書いてございますように、活動履歴などから将来活動する可能性がある、もしくは否定できない火山として、14火山を抽出でございます。で62ページの一番下のところ、2ポスでございます。運用機関における火山活動に関する個別評価ということで、この14火山について個別評価をしてございます。63ページに詳細が記載してございます。括弧1としまして、活動間隔、それから括弧2として、括弧2の後段に書いてございますように、現在のマグマだまりが、VEI、これは火山の爆発度指数でございますけど、これは7以上の噴火直前の状態ではないと評価して、阿蘇カルデラ、それから鹿児島地方のカルデラ、それから機械における運用期間中の VEI7 以上の噴火の活動可能性は十分小さいとしているということと、括弧3に記載してございますように、その他の9火山、先ほどのカルデラ5火山を除いたものでございますけど、これについても設計対応不可能な火山事象やは敷地への影響はないとしてございます。まあ、こういったことから、規制結果は、運用期間中の検討対象火山の活動の評価は、過去の活動履歴の把握や地球物理学調査に基づいており、火山ガイドを踏まえていることを確認したとしてございます。から、また書きでございますけど、運用期間中の設計対応不可能な火山地震によって、本発電所の安全性に影響を及ぼす可能性について、十分小さいとしていることは妥当であると判断してございます。それから3ポスの火山活動のモニタリングでございます。これは火山ガイドには、運用期間中に火山活動の可能性が十分小さいと評価した火山であっても、噴火可能性が十分小さいことを、64ページでございますけど、継続的に確認することを目的としまして、モニタリングを行い、噴火可能性につながるモニタリング結果が観測された場合には、必要な判断、対応を取ることを示してございます。それから64ページでございます。それから規制委員会のところの判断でございますけど、規制委員会は審査の過程において、地球物理学的な調査項目を考慮したモニタリング計画の検討、それから噴火の可能性につながるモニタリング結果が観測された場合の対応方針の検討等を求め、申請者はこれらを反映したモニタリング計画を再検討してございます。それから規制委員会は、申請者が計画している運用期間中のモニタリングが設計対応不可能な火山事象が過去に敷地に到達したことが否定できない火山を監視対象として中止して、その監視項目及び監視の方法、それから定期的評価の方針、火山活動の兆候を把握した場合の対処方針を示していることなどから、火山ガイドを踏まえていることを確認したとしてございます。それから4ポスの火山地震の影響でございますけど、高架火災物でございますけど、それは総圧を15センチとしてございます。で以降、火山活動に関する設計方針でございますので、割愛させていただきます。私からの説明は以上でございます。今火山のところまで説明がありまして、で火山は外部の衝撃というものの一つですけれども、この外部からの衝撃というものは、このほかにもですね、今ちょっともうページ飛んじゃいましたけれども、竜巻でございますとか、あるいはこの次にある69ページは外部火災ということで、まあ、特に森林火災でございますけれども、こういうものの考慮、これについても確認をしてございます。それから、それ以外の項目としては、設計基準としては例えば82ページでございますけれども、火災による損傷の防止というのがございまして、これは火災防止はしっかりした基準を作っていただいておりますので、これについて一つ一つ適合性を確認したということで、ここに書いてございますけれども、火災区域区画がしっかり設定されるかどうかから計画が立てられるかどうかで、特に発生防止、感知消化、影響軽減、こういうものが図られるかどうかというのを一つ一つ確認をして、適合性を確認してございます。それから93ページ、これも長く時間をかけて議論したもので、一水の評価というのがございます。一水源、一水量、区画の評価、建屋内、建屋外の評価等々を一つ一つ確認をしたものでございます。でこの他このページ以降ですね、設計基準、いわゆる DB についての一つ一つ条文ごとの確認書いてございますけれども、これについては少し飛ばさせていただいて、113ページをご覧いただければと思います。
113ページからが第4章ということで、重大事故対策でございます。で、重大事故対策のところは大きくこの中でも3つのパートに分かれてございまして、その概要が113ページから114ページに書いてあるんですけれども、まず1番目の塊としては第37条ということで、有効性評価と呼んでおりましたけれども、ある種のその自己シーケンスを想定をして、これについての対応がしっかりできるかどうかというのを確認したパートでございます。で、2つ目のカテゴリーが113ページの下からでございますけれども、具体的な設備手順の確認を一つ一つ実施をしたというものでございます。そして114ページ最後散骨のところでございますけれども、そのような事象をさらに超える大規模損壊に至った時の対応ができるかどうかと、こういうものを審査をしたということでございます。115ページからまず最初の37条関係、重大事故等拡大の防止等ということで有効性評価のパートでございますけれども、一番最初にやったのは事故の想定ということで、一番下の行からですけれども、事故の想定で何の事故を想定して議論をするかということで、これについては116ページに丸1というところからいくつか事故シーケンスが並んでございますけれども、ここにあるものは実はこの規則の解釈に並んでいるものでございます。で、我々が最初に確認をしたのは、これ以外にこの仙台のプラントでは確認する必要のあるものがあるかどうかということでございまして、これは申請者の申請ももとに議論をして、結果としてここに掲げられているシーケンスをしっかりチェックすればよいということになってございます。で、その上で126ページがこの仙台のプラントについて実施をされた事故、取り上げられた事故シーケンスグループ、あるいは重大事故シーケンスの列挙がされているものでございます。127ページからそれぞれ一つ一つについてですね、具体的なその有効性の評価をしてございます。127ページのちょうど真ん中辺に A、B、C、D というのがありますけれども、これが路心損傷防止対策についての評価項目ということで、評価の結果これらをちゃんと満足できるかどうか、おおむね満足することができるかどうかというものを確認をしたものでございます。で、この4の1の2の1の1ちょっと枝番がすごく長くなってますけれども、ここからが具体的な評価で、ここはまず二次冷却系からの除熱機能喪失ということで、こういうものが一つ一つ続いていくと。で、ここの中の記述でございますけれども、128ページを見ていただくと、まずこのシーケンスについて事業者が何を言ってきたかということで、申請内容をまとめて書いてございます。で、ここでこのシーケンスのシーケンスグループの特徴、その対策、それから解析の結果、不確かさ等々が記載された上で、130ページ括弧3でございますけれども、それらの対策をするための要因や燃料等もあるかどうかというものを彼らが評価をしてきているということでございます。で、これらを踏まえて130ページの下からに審査結果というところで審査をして、これがちゃんと特徴を踏まえたものであるかどうか、対策ができるかどうかということを審査をして、131ページのちょうど真ん中あたりでございますけれども、以上の通りということで、規制委員会はこれが路心損傷防止対策が有効なものであると判断したということでございます。それからその下にある散骨というところですけれども、これがこの審査書の特徴というか苦労した一つの点でございますけれども、審査会合等で長く議論をしたところ、主な論点ということで、審査結果のところからちょっと特出しでですね、論点を書いてございます。例えばこのシーケンスであれば、一次冷却系のフィード&ブリードの開始判断ということで、開始条件と実際の手順に齟齬があったけれども、それはどういうことなんだということを事業者に問うて、その回答を得て改めて判断をしたというようなことが書いてございます。これ審査の結果だけでなくて、こういう論点をですね、個別のシーケンス一つ一つについて審査をした結果を書かせていただいてございます。で、このあとこの路心損傷防止にかかるシーケンスが8個ほど続きまして、ちょっと飛ばしますと170ページに、ここからは格納容器破損防止対策についての流れが書いてございます。ここでは A から括弧 A から括弧 I ということで、格納容器破損防止対策に対する評価項目というのを並べてございまして、これらについての満足しているかどうかというのを確認したというものでございます。171ページの下から具体的なシーケンスが始まっておりまして、一番最初のものは
格納容器加圧に関するものでございます。これもこの先ほどご紹介したような記述が6ほど続きますけれども、同じようにそれぞれ確認をしたものでございます。それから233ページ、ちょっと飛びますけれども、233ページに行きますと、5-1-2-5ということで解析コードというページがございます。でここは事業者が炉心損傷防止、あるいは格納容器破損、それから燃料プール等もございますけれども、この中で用いている解析コードについての、使っているコードが妥当なものかどうかという評価をしてございます。具体的には235ページの2ポツ1の M リラップ5というのはありますけれども、こういうものを一つ一つですね、妥当かどうかというのを評価をしたという結果でございます。それから249ページに行っていただきまして、ここからが具体的な設備手順についての記述でございます。まず手順の話からスタートしておりまして、 4-2 でございますけれども、手順等に対する共通の要求事項ということで、下の方をちょっと見ていただきますと、重大事故対処のため その系統をですね、切り替えをしっかり容易にできるかどうかとか、アクセスルートが確保できるかどうか、また次の250ページに行っていただきますと、復旧作業のための予備品、保管場所、アクセスルート、あるいはその支援であるとか、251ページに行きますと、その手順、訓練、体制等々ができているかどうかというのを一つ一つ確認をした結果を記載してございます。256ページに行きますと、今度は施設側の議論でございまして、施設に対する共通の要求事項ということで、ここではまず256ページでは地盤、それから258ページでは地震、これは先ほど紹介のありました SSL というものを設定をして評価をしていると、ここが259ページに記載をしているものでございます。それから262ページに行きますと、津波、それから火災等々の影響、重大事故施設に対する影響、こういうものを評価をしてございます。それから263ページ、第43条というのがございまして、これも設備 その共通の事項でございますけれども、設備自体にですね、共通に全般にかかってくる評価項目でございまして、操作性であるとか、あるいは容量であるとか、確実な接続、接続口、保管場所、アクセスルート等々をですね、それぞれ要求されているものができているかどうかというものを確認をしてございます。でその上で267ページでございますけれども、ここからが個別の手続きについて述べたものでございまして、267ページはまず緊急停止失敗時の対応ということで、設備手順等々がしっかり整っているかというものを確認をしてございます。でこの結論はですね、いくつか書いてございますが、269ページに括弧3というのがございまして、規制委員会はということで、この緊急停止の話は第44条なもんですから、第44条等に適合するものと判断したというようなことを記載させていただいております。それから269ページのその括弧3の直書きでございますけれども、直書きを見ていただく規制委員会はということで、事業者がその自主的に上記 1-2 以外の設備手順を整備することにより、重大事故等対処をより確実に実施する方針であることを確認したということで、事業者の自主的な対策についても確認をしてございます。でこの具体的な内容は272ページでございますけれども、この事業者の自主的対応ということで、事業者事故の時にはですね、規制で要求したもののみならず、事業者が当然自主的に用意をしたものも踏まえてですね、対応することになりますので、これらを踏まえて網羅的にそれを提示するように求めました。その結果、事業者が自分で考えているというものをですね、
提出をしてきてございまして、これらについても我々として確認をして、全体として確認をしているものでございます。こういうものを評価してございます。でこの後今停止時の話でございましたけれども、これ19個ほどですね、それぞれ個別の手続きに沿って審査をした結果を書かせていただいてございます。ちょっとここを飛ばさせていただいて、413ページでございますけれども、413ページが大規模な自然災害、故意による大型航空機の衝突、その他のテロリズムへの対応ということで、大規模損壊と呼んでいたものでございます。関数字にございますように、この大規模な火災、炉心の著しい損傷の緩和、格納容器の破損の緩和等々について手順書、体制、設備、資機材を確認しているもので、これらについて、基準に適合しているものを確認をしてございます。で具体的には414ページに、例えば括弧2というのがございますけれども、記載ございますように、大規模損壊によって原子炉施設が受ける被害範囲は不確定性が大きく、あらかじめシナリオを設定した対応操作は困難であるというようなことで、なんとかできることを柔軟に考えるというような方針で、審査をしてございます。で丸2、例えば丸2であれば、大規模な航空機燃料火災を想定し、これについてもどういう対応ができるかどうか、あるいは丸3についても中央制御室での監視操作が行わない場合、こういうものも想定をして、なんとかできることを想定をすると考えるということで、申請をしていただいてございます。それについての評価結果でございます。で最後に418ページでございますけれども、これが第5章審査結果ということで、この今説明をいたしました添付資料、これについての結果でございまして、九州電力が提出をした仙台のこの1、2号の変更申請について、2号この技術的能力にかかる部分でございますけれども、それと3号4号に適合していると認められるという、こういう結論でございます。以上でございます。資料の説明は以上でございます。はい、ありがとうございました。昨年から長い間審議をしていただいて、ようやくこの審査書がまとまったということです。で、私どもも随分長いことこのまとめにかかっては、だいぶ各委員にも目を通していただきまして、議論をしましたので、そういったことを踏まえまして、これについて大体皆さん中身はご覧になっているはずですので、それについてご意見とか、ここでご質問等がありましたらお願いしたいと思います。ございませんか。大島委員ないか。はい、それでは私の意見を述べたいと思います。前置き的な発言ですけれども、私はこの原子力の安全の確保にかかる問題については、三輪車に例えて、考えますけれども、まずその安全確保のためには三輪車の前輪というのが非常に大事であると、これが安全基準規制の部分で、今日その適合性審査ということになるわけですが、まず前輪があると。それから後輪が2つあって、後輪の1つはいわゆる安全文化にかかる問題と、それからもう一つの問題が万が一事故があった場合の防災計画とか、あるいは避難計画とか、こういった部分ですね。この3つの車輪がきちっと機能するということで、原子力の安全の確保が完全ではないにしろですね、必要不可欠なものとなると、こういうことだろうと思います。で、この三輪車に乗るのは
リッチコミュニティの人々であり、さらには国民全体ということでありますので、まあ、この3つをきちんと国全体としてまあ確保していくということだろうと思いますね。で、まあ、今日はの3番目の防災計画とか、なんかこれはまあ今日の主題でありませんので、私は今日は意見述べません。それから安全文化、これも今日の主題ではありませんけれども、しかし規制の問題に深くまあ関係しますので、これについてもちょっと後で見解を述べたいと思います。まあ、福島事故というのは、このまあ三輪車に例えれば3つの車輪のそれぞれについて欠陥やら、あるいは不具合があったということがまあ反省であり、教訓であるわけなのでですね、まあこれをしっかり事故の経験を踏まえて直していくと、改善していくとまあいうことであろうと思います。まあ、以上述べて審査書について 2、3 質問をしたいと思いますが、まあ、初歩的な質問ですけれども、まあ、ただいま説明があったように、今回のこの審査書というのは、まあ、福島事故の反省や教訓を踏まえですね、まあ、特にシビアアクシデント対策、自然災害といった点に相当厳しく立ち向かって新基準を作って、それに沿って審査を進めたと、まあ、こういう説明でありました。まあ、したがって福島事故以前の審査の取り組み方とは基本的に異なったことはまあ明らかなんですけれども、ちょっと質問したいのはですね、旧保安院時代のその許可申請の審査、まあ、こういったやり方に比べて、今回今の審査体制というのは具体的にどこがどういうふうに変わっているのかですね、その辺についてちょっと説明してもらいたい。どこが違ってきているのかと。それからパブコメにこれからまあかけると、まあ、こういうことを提案されているわけですけれども、このパブコメに何を期待しているのかと。まあ、この技術的能力に関するまあ審査というのは、現時点での評価をまあまとめたもので、外部の意見を聞くというのはこれは極めて適切な点ですけれども、例えばそのまあ見落とした点があるかもしれないということもあるし、それからその今までの審査についてですね、外から意見を聞くことによって、あるいはその適切でないというようなこともあるかもしれないので、その辺についてはその十分意見を聞いて反映していくと、これは正しいアプローチだと思いますけれども、このそういったことも含めて具体的に何を期待しているのか、それから技術的なコメント、この審査書は技術的能力をまあ審査するということで、技術的な能力に焦点が当たっているわけですけれども、それに限るのか、それとももう少し広くコメントを期待しているのかですね。それから審査書の改善、コメントによっては審査書をこれからさらに改善していくということも当然必要であるわけですけれども、まあ、そういった点に含めてどういうそのアプローチ、どういう考え方でこれからパブコメに取り掛かろうとしているのかですね、その点についてちょっとまず質問したいと思います。事務局の方で答えていただけますか。まず、はい、規制部長の桜木でございます。ご質問いただきました点ですが、後段の2つから先にお答えしたいと思いますけれども、パブリックコメントといって、今これから意見を募集をしようとしているところについての考え方でございますけれども、冒頭にもご説明いたしましたが、委員がご指摘されたようにですね、これはまだ私どもが審査をしてきた結果の現時点の案を取りまとめたものだということで、さらにその3月にお認めいただいてもらいきましたように、まあ、広く科学的技術的な意見を募集すると、これはやはり、東京電力福島第一原子力発電所の事故を踏まえて、
大幅に基準を改定した、その結果を受けた申請に基づいたものだという、そういう、まあ、ある種の非常に特殊な状況にあるという中で、我々もその最善を尽くしてですね、審査をしてきたつもりでございますけれど、委員のお話にございましたように、場合によっては何か見落としているところがあるかもしれない、あるいは我々の判断に足りないところがあるかもしれない、まあ、そういうようなことも可能性としてはございますので、広く科学的技術的な観点からの意見を伺ってはどうかと、まあ、こういうご方針だったかというふうに思ってございまして、その流れの中で行おうというものでございます。従いまして、対象と意見募集の対象は、この、厚い別紙、別冊、添付ですね、添付資料として別紙にまとめました、別冊にまとめました分厚い資料、審査結果の案という、特に技術的能力、あるいは災害防止上支障がないことというところの審査結果の案というところにしたいというふうに思ってございます。例えば、それ以外のご意見も多々あるかもしれませんけれども、私どもとしては今回の意見募集の対象は、この審査結果の案というふうに考えたいというふうに思ってございます。でもちろんそれをその経てですね、いただいた意見を私どもも検討させていただきまして、必要があれば、この審査結果の案を修正し、改善するというようなことも、当然、視野に入れてやるべきものだというふうに考えてございます。それから最初のご質問、法案委員時代と比べてどう変わったのかというご質問でございますが、基準の観点のお話ですか、それとも我々の体制というか、審査の進め方の点と、どちらのお話でございましょうか。取り組み方もありますけれども、専門的なね、非常に専門的な、高度な専門的なことが扱われているわけですけれども、専門家の知見、こういうものを取り入れ、その審査に反映していくと、そういうプロセスにおいて、基本的に何か従来と比べて変わったやり方というのがあったのかどうかですね。もちろん委員が直接参加されたということはありますけれども、事務的な側面でそういう専門家の専門的能力、知見の活用という意味で今までのやり方と何か違うことがあったのか、そういうことです。はい、旧法案委員時代の審査においてはですね、事務局が審査をして、それをその非常に歴史があるので、いろいろ言い方変わってますけれども、専門家の方々のご意見を聞くというような、そういうプロセスを経て、法案委員としての審査結果をまとめて、それを旧安全委員会ですね、に諮問をして、安全委員会の目でもう一回確認をしていただくという、こういうダブルチェックの形だったというふうに思います。で、新しい規制組織の体系の中では、このダブルチェック方式ではなくて、独立したこの規制委員会において判断をしようという、そういう構成になったので、このまあダブルチェックの部分がなくなったということはございます。で、一方で私どもの審査の当初からですね、ジェネスですね、旧ジェネス、今は統合されてますけれども、そういうそのところの専門知識を持った職員にも審査チームの中に参加していただくということ、それから委員のご指摘もございましたように、直接原子力規制委員の専門の知識を有していらっしゃるお二人の委員のその差配のもとにですね、議論をしていただいたということがあるかなというふうに思います。そこは形式的といいますか、組織体系上の違いがありましたので、そういうやり方を取ってまいりましたが、いずれにしてもその、我々としてはさまざまな もちろんその審査の場にですね、実際に、有識者の方々にご参加いただくということは非常に限定した形で行いましたけれども、いろいろな形でもう少し必要な技術的な情報がある場合には、我々の中で議論をし、情報を収集し検討するというようなことを含めて対応してきたというつもりでございます。はい、分かりました。それじゃあもう一つ質問がありますが、やや細かくなりますけれども、この審査書の構成は、先ほど来説明があったように、申請者の説明や資料
を綿密に審査してやり取りをして、その上で規制サイドの判断を書いてるわけですね。こういうふうに適切であると判断したとか、あるいは適切であると確認したと、こういう書き方になってるわけですね。でその中で、ちょっと細かいんですけれども、社長、会社の社長が果たすべき役割というものに言及した部分があります。冒頭の総論の部分に、これ何ページでしたかね、これ9ページ10ページあたりに、この品質保証活動ということで、社長はこれこれをするということが特記してあります。10ページの丸3丸5ですかね、こういうことがありますし、さらに後ろの方にも社長が果たすべき役割ということが書かれてあります。でこの社長がこういう役割を果たすということが、あえて特記してあるというその理由なんですが、社長というのはもちろんトップマネジメントとして全体について責任を負う、後で触れますけれども、安全文化の問題についてもちろんそうなんですけれども、この規制のその審査の過程の中であえて、こういうものを特記してあるんですけれども、これは私は結構なことだとこれ自身思うんですけれども、ただこういうふうに書いちゃうとですね、それじゃあ他のことは社長さんは、あまり重点を置かなくていいのかというような、印象ですよね。もちろんそういうことはないわけですけれども、印象を生みかねないということもありますので、この辺について会社のマネジメント、特にトップマネジメントの責任ということが全体にかかるような書き方が、できないものかなという、感じを持ちました。それからもう一つ、これも大変結構なことだろうと思うんですけども、福島事故の経験もあって、海水の使用だとかですね、あるいは財産設備の方よりも安全が優先するだよということを明記してあると、これはこれで非常に適切なことだろうと思いますけれども、ちょっとその社長の責任役割についてこういう書き出しをしたあたりの背景というのですね、考慮どういうものがあるのかちょっと聞きたいと思います。はい、今ご指摘のございました10ページはですね、ちょうど品質保証活動体制という9ページ4ポツの要求事項に対して申請者がどういうふうにしているかということを申請してきた内容を紹介したところでございます。それによって九州電力として社内の仙台原子力発電所の品質保証体制としてこういう体制を作っていますよと、これからもこれでやっていきますよという、こういう方針を述べたところでございます。でここで社長に言及しているその丸三と丸五でございますけれど、丸さんは品質マニュアルの方針、これは品質保証活動の一番上位に属する、上位に位置する方針でありますし、それから丸5はマネジメントレビューという、まさにマネジメントが品質保証活動が回っているかどうかをマネジメントとしてレビューをするということが基本でございます。この2つはいずれにしても社長の役割だということは間違いないわけでございまして、それをそのきちんと九州電力として認識をして、この申請書の中にも明記して入ってきたと、こういうことかなというふうに思ってございます。でこれはおそらくといいますか、我々が知っている範囲ではですね、彼らの法案規定の中にもですね、きちんと書かれているというようなこともあって、ここについてきちんと書いてきたと、そういうことだと思いますが、逆にその書いてないところは社長がやらないのかということでは多分なくてですね、シビアアクシデント対策などでも、事故が発生した時の体制については社長ヘッドとした本部が作られるとかいうところも審査の中では資料として記載されてございますし、当然そこは我々としても確認をしておりますし、また
組織体制 の、 もう少し詳細につきましては、今回はこれは設置変更許可という段階での審査でございますけれども、公団に法案規定を認可するという、そういう規制もございまして、その中でももう少しきちんと役割分担も含めて申請がされてですね、ここについての審査をこれからも継続していく必要があるかなというふうに考えてございます。大島さんがおっしゃってるのは、俗に言う安全文化的な、そういうご指摘ではないかと理解したんですが、そういうことでよろしいですか。はい、安全文化の問題もありますけれども、規制の中でもですね、社長の責任というのが特記してあるわけですね。ですから多分社長あるいは会社のトップマネジメントというのは規制全体に対して強い責任を持つはずなんで、そういう建て前からすると、あえて社長をその特定の事項だけについて社長の責任というんですかね、役割をきちっと書いたというのがちょっと違和感があるわけです。安全文化の問題、これは規制を超える問題も含めて、またトップマネジメントの問題があると、これはこれからちょっと触れたいと思うんですけれども、規制の中でもですね、これは規制について書いてるわけですけれども、社長を特記しているということ、悪いことじゃないんですけどもね、悪いことじゃないんですけれども、ちょっと違和感がある、他はいいのかねということをちょっと疑問を感じますんで、こういうことについて特に注意を払うべきだという趣旨で書いたというなら、それはそういうことでいいわけですけどね。私の理解ですけれども、これ規制変更申請で一種の規制に対する基準審査をして、その審査の中でに該当するものとして、今のご指摘の社長に関するところの規律があるということかと思います。ただ いつも私申し上げてるんですが、安全、全体的な安全の確保の第一義的責任はもう事業者にあって、その最高責任者が社長であるということはもうこれは言うまでもないわけでありまして、こういったことについては何回もこれまでも私も会見等で申し上げてきました。でこのそういった文化的なもの、その一つの考え方を定着させるっていうのは非常になかなか一朝一夕にいかないし、規制で何かできるかっていうとそういうことでもないということで、今後今まで私はそのジャン氏と、それから社長で言えば東京電力の広瀬社長と2度ほどお会いしましたけれども、今後こういったことについては私の方からきちっとそういった場を設けて、社長の自覚っていうか、大島さんが申し上げているような指摘されているようなことについてはきちっと伝えていきたいと、繰り返し伝えていきたいと思いますので、まずどういったところについて、今大島委員のご指摘も踏まえて事務局の方でどういった点をまず社長として心得として持つべきかというような点も踏まえて、少し整理していただいた上でこの当委員会でもう一度よく改めて議論したらどうかと思うんですが、いかがでしょうか。実は私もその点を触れたいと思ったんですけれども、まさにその安全の第一義的責任は事業者が負うと、で事業者の責任といった場合にも安全文化の問題を含めてのトップマネジメントリーダーシップ、こういうものが極めて重要だと、これは国際的な常識になっていると思うんですね。ですから確かに委員長が自らその事業者のトップに会っていろいろ話をされるということは、これはこれで必要にして、やったらいいと思いますけれども、私はもうちょっと徹底してですね、これは一つの提案ですけれども、この審査書の仕事に関連をして、会社の社長さんにですね、委員会に適切な形で委員会に、来ていただいて、
そして今この申請書に盛られているような事故プラスその規制を超える安全文化の問題についても会社の方針をきちんと直接話法で説明していただくと、この委員会に説明していただくということはこれは国民に対する説明でありコミットメントでもあるわけですよね。まあ、それぐらいのことをきちんとやっていただくということを、まあ、この委員会の慣行の中に取り入れていると、まあ、いうことを、まあ、考えたらどうかなというふうに、まあ、思っております。やはり、福島事故重大事故があったと、でまあこういうことはないと思いますけれども他の電力会社はいやあれは東京電力の問題で我が社はきちっとやってるから問題ないんだと、まあ、言ったような意識あるいは認識が仮にもあっちゃいけないわけでですね、ですから事業者全体としてジャンシーが取り組んでいるわけですが、この間も説明がありましたけれども、まあ、それはそれとして事業者サイドでいただくと同時にやはり電力会社のトップがこの委員会の場に出て行っていただいてこういったそのマネジメントの責任それから安全文化の醸成といったことに対する会社の取り組み方針というものをきちんと国民に対してこの委員会を通じてですね説明していただくということは最小限あっていいんだろうと思うんですね。まあ、委員会としても安全文化の検討これはまだたくさん課題がありますので検討していく問題はたくさんあると思います。これはこれとして我々もやっていかなきゃいけないし、それからジャンシーとのコミュニケーションもいろいろ検討していかなきゃいけないものがあるかと思いますけれども、まあ、そういうことを待っていたんではやはりこの基準の安全基準の規制基準の審査のペースとは合わない恐れもありますので、今申し上げたような形でトップに説明の機会を提供してきちんと意見交換をするということがあってよいのかなと、まあ、いうふうに思うわけです。まあ、大島委員の言ってることももっともなところですのでぜひこれは今回の審査とはのこととは別に別途そういう機会を設けるようこの委員会としてそういった場を設けるという方向で進めたいと思いますので、はい、その辺の準備をぜひ事務的にも進めていただければと思うんですが、はいはい、分かりました。私の方で資料等を用意いたしましてまたこの委員会の方で議論していただくようにセットしたいと思います。そういうことでよろしいでしょうか。ちょっとまあ順番でなくてあれですけれどもまずじゃ中村委員の方から審査書の案というかこれは数時間かけて読ませていただきました。で審査書の案をずっとこう見てて最初にちょっと市村さんの方からご説明がありましたようにその形式としてはこういう要求をしこう答えこういうふうに確認をしたという筋立てになっています。で特に私はローマ数字の4以降のところに注目して、見せていただいたんですけれどもそのところの一部のところから多分これ、279ページのところからですね多分ここが初出だと思うんですが規制委員会は申請者に対して重大事故等対処により確実に実施するためにフォルトツリー解析ならんたらで自主的な対応を含めて網羅的に提示するよう要求したという形になっていてその後いくつかの項目にそれぞれの項目について自主的対策ということがそれこそ網羅的に書いてございます。ちょっと私自身はこの審査書というこういうその段取りのというか筋立ての中で自主的対策というここの位置づけがいいことだとは思うんですけれどもまずちょっとこの自主的対策というこの位置づけについて再度ご説明いただけませんでしょうか。はい、
よろしいですか。警部長の桜田でございます。先ほど市村の説明の中にもちょっと触れましたけれども、今回この自主的対策を委員がおっしゃるようにですね、規制の要求事項に入っていないものを事業者が行うものについて審査をするというのは、通常やらないと思うんですけれども、今回これをその見なければいけないというふうに判断をいたしましたのは、やはり、規制上の要求として要求に対応するために事業者がさまざまな設備を備えてそれを動かしていくという事故の場合にですね、そういう手順を作っているんですけれども、その他にも彼らの独自のアイデアでそれとは別の設備を使うとか、それに人手をかけるとか、そういうことも同時並行的に行うというようなことが想定されるわけです。そうすると規制要求で、に対応するための設備や手順、あるいは人員の配置といったものが本当にそのしっかりと動くのか、その対策で事故に対する対応が適切に行われるのかということを見なければいけないわけですけれども、自主的なものに対するリソース配分も同時並行的に行われるということになりますと、その辺も含めて網羅的に全体がどうなっているのか、その中で適切にその動くのかということを見ないと、規制要求のものについてのその妥当性が判断できないということでございましたので、自主的と言っているものについてもすべて、つまびらかに示してくれと。で、それを含めて実際にその何か起きたときには人がどこにどういうふうに動いていくのかとかですね、どういうふうにそのものを投げ込むのかとか、そういうようなことも含めて説明をしていただいた上で、それでは規制上の要求が満足されるかどうかということを確認するという、そういうことをやったわけです。したがいまして、その自主的対策がどんなものがあって何をするのかというところも含めて見ましたというのが、まず最初の考え方でございました。で、今の申し上げたのは、いわば自主的対策を行うことによって規制上の要求に適応するための対策に支障が出ないか、阻害されないかと、そういう視点であります。で、一方で、もしそれが支障がないということになりますと、規制上の要求で準備しているものに加えて、さらに場合によってはこういう手もありますよねという2の矢、3の矢、4の矢、5の矢というかですね、そういったものも用意されているということは、安全上のその観点から見ると悪いことではない、むしろ確実性を高めるということになるのかと、そういうような視点でもございましたので、我々としてはそもそも規制要求に適用することだけで満足してはいけないという、そういう基本的な考え方もございまして、事業者に対してそれぞれ工夫をしていろいろその対策を講じるようにということが推奨されるというふうに考えてございますけれども、そもそもの要求事項に対する支障がないかという観点で始めて、なければそれはそれで使えるものになると、そういうことかなというふうに思ってございます。で、結果としては今審査をした限りではですね、支障はないということにで確認が取れたということでございます。今中村委員のお質問に対しては桜田部長の回答で尽くされてはいるんですけど、少し大島委員から今回の審査の特徴等々について従前と変わったところについてお尋ねがあったので、それと含めてお話ししようと思ったんですが、一つの大きな特徴はこの自主的対策についてきちんと説明を聞いて確認をしたというのは今回の審査の大きな特徴の一つであって、というのは規制要求をどうやって満たしているかという内容だけを聞いたのでは、ある意味形式的になるといいますかですね、実態として何が行われるのかは把握できなくなる。実はその規制要求に応える設備で、例えば重大事故対策に重大事故に対処するときにこういう手段を取ります、どういう手段を取ります、その優先順位等々も非常に重要な関心を持って確認しなきゃならないんですけれども、実際はこれ3番目の手段と4番目の手段の間に自主的手段がありますとかですね、それから例えば簡単な例で言いますと水源をどこから持ってくるのかといったようなときに、規制要求に応えるためには例えば炉心に水を注入する場合であると、念取り水タンク、それから腹水タンクというようなものは規制の要求に応えるものになっていて、規制その次に今度は
出てくるものは深山池って3番目になるんですけども、自主的対策を含めるとその間に二次系の浄水タンクだとか、ろ過水貯蔵タンクだとか、使えるんだったらこれも使えますというものがいくつもあります。 で、ですからその重大事故に対処していくときに実際にどうやるんだという話を聞くためには、これは自主対策も含めて話を聞いて、こちらもそれを理解して確認していく必要があると。で、この審査の特徴というのは基本的に一つは設置変更許可だけではなくて、詳細な設計について聞く工事計画認可、それから保安規定の認可と合わせて行ったことから、実際の設計の内容であるとか機能だけではなくて、それをどう使ってどう対処するんだと、それから必要な情報をどうやって得る、あるいは必要な情報が得られなかったときはどう判断するんだというような、従来の安全審査のやり取りではなかったようなその議論というのは随分含まれていたように思います。それからこの審査書ですけれども、この審査書も従来の審査書であると申請者の申請内容が記されて、それをオウム返しに返したようにこうされているので丸っていう審査書が出会ったように思います。で、今回もそれが完全に改善されているかというところはなかなか難しいところではあるけれども、審査書を作るにあたって審査過程での主な論点というのを書くように、強くお願いをして各審査官に書いてもらった。私たちは何を考えて何をやり取りしてきたのかというのを審査書に載せようとした。これは従来の役所の考え方でいう審査書の枠からは少し外れるものかもしれないけれども、そうであっても私たちは事業者と何を議論をして、で、私たちが要求して事業者に納得してもらったものもあるし、事業者からよりいい案が出てきて、あ、それはいいねと取ったものもあるし、そういったものがなるべく分かるようにというのが、今回の審査書となっている、これもまだまだその継続的な改善は必要だと思いますけれども、なるべくそういったものが伝わるようにというのをお願いをして書いてもらったと。で、実質的対策に関しては中村委員のご指摘のように非常に大きな特徴の一つであろうというふうに考えております。その他気がついたことは、今のその実質的対策というのは私自身もこれを読ませていただいて、いわゆる安全文化の追求とか要求されたことに対してただ答えているとかっていうことではないので評価はしたいと思います。ただし2点ちょっと確認をさせていただきたいのは、このここで言った業者がこういうふうにやりますとか非常に細かく書いてくださっているのはいいんですけれども、これは例えばこれは今仙台のものですけれども他のものに対しても私どもの方で作った規制基準というところのさらに上乗せのような状態になってしまうんでしょうか。もしそうだとするとかえってその一社が何かその特大使用したためになんか余計なお世話みたいな形で他の会社の方が萎縮したりとか、あるいは割と事情効果みたいのがなくなってしまうといけないのかなっていう気がちょっといたします。もう一つは、ここでは確かにこういうことをやりますと書いてくださいました。で、それが妥当であるということ、あるいは、企画で他のものを邪魔してないということは今桜田さんの方からもご説明がありましたけども、本当にそしたらそれは紙だけのものであってやりますと言ったのにやらなかった時とかですね、あるいは何か変更したいとか急になんかこれは通ったから後で変更したいとかって勝手に変更してやりませんでしたっていうようなことに対してどの程度担保できるものか、この2点をちょっとお伺いしたいんですけれど。はい、1点目でございますけれど、委員のおっしゃる通りにですね、今回のこの実質的対応というのは九州電力が仙台原子力発電所に対して行使しますと言ってきたものでございまして、そもそも実質的対策でございますので、各電力会社が自分のプラントにその状況特徴を踏まえて工夫を凝らして行うということが求められるものでありますので、これそのものを他のもの発電所に求めるというものではございません。そこはその通りでございます。それから2つ目、これ約束したことは
まあ、変更したりやめたりってそういうことはどうなるんだと、まあ、そういうご質問でございますけれど、やはりあの先ほど申し上げたようにですね、全体を見て見ないと、そのいろいろな悪影響とかがどうなるかというか分からないところがございますので、やはり規制当局が知らないうちにですね、あの大きな変更があったり、あるいはやめたりということがあるのは望ましくないということでございますし、あのいずれにしてもあの申請書の中にですね、コロナの対策はあの何らかの形で記載されてございますので、その記載の仕方について、よってですね、少し手続き的なところは異なりますけれども、いずれにしてもその変更する場合、あるいは、まあ、場合によっては追加をするとか、あのやめるとかいうこともあるかもしれませんけど、そういう場合には、改めて、規制当局にあの連絡していただくと、で、その上で必要な手続きを取っていただくと、こういうことが必要かというふうに考えてございます。ちょっといいですか、よろしいですか、今の。はい。こう聞いたのは、副隊員と島崎委員には、この審査にずっと、関わっていただいたんで、その全体的なことも含めまして、今この審査書についてのご意見とか印象を述べていただきたいと思いまして、ちょっと順番を変えさせていただいたんですが、特に今回私なんか思うのには、いわゆる昔はデザインベースアクシデントがのところでとどまっていたんですけれど、今度はシビアアクシデント対策が非常に大きく大きな一種になってますので、そういったことも含めまして今度の審査の特徴も含まえて副隊員の率直な、意見をこう言っていただければというふうに思いますので、ちょっとお願いします。一つ今中村委員の質問が大変重要なポイントをついているので、桜田さんの回答と重なるところがあると思いますけれども、その自主的対策について、私の意見をまず申し上げておきたいと思います。でこれは自主対策に限った話ではなくて、規制要求の満たし方も含めてそうですけれども、これは事業者ごとに、発電所ごとに、あるいは原子炉ごとに異なっていて、一向に構わないものであって、確率的な対応を求めるものでは全くありませんし、そのむしろ発電所の置かれている環境というのはそれぞれに異なっているので、むしろ異なっている方が自然だというぐらいだというふうに考えています。したがって繰り返しますけど、規制要求の満たし方やそれぞれが取ろうとしている自主対策は異なっていて、一向に構わないし、むしろ各社の特徴を生かした独自に考えたものがどんどん対策として取られることをむしろ推奨したいようにというふうに考えています。ですので、当然のことながら、この仙台1号機における実施対策というのは、他の発電所に対する義務には決してなりません。そんなことをするようになったらですね、もう事業者間で調整を取ったものしか話として上がってこなくなりますし、すぐ対策を打とう、いいアイデアがあった、いい、これ、対策が、取れるようになったからすぐやろうという、各社のインセンティブを大きく削ぐことになるので、これは福島第一原子力発電所以前の状態に戻ってもらわない、戻らないためにもですね、こういった自主対策は各社のものであって、それが他社にとっての義務ではないし、それぞれが、良かれと思うことがすぐできるという環境を維持しておくことが非常に重要だろうと思っています。それから委員長からお尋ねあったこの審査の特徴ですけれども、特にこの重大事項を捉える上で、これは従来の設計基準事象に関して言うと、これはシナリオがかっちり固まっていて、前提条件もきちんと示されて、それについて、決定論的な解析をやって、その結果が基準を満たすかどうかというものの見方をしたわけですけれども、重大事故の場合は、そもそも現象そのものが大きな不確かさを持っているし、その解析の、その持つ不確かさというのも決して小さなものではありません。そこでその、大きな不確実さがあるんだということを前提にした議論を進めてきたつもりでありまして、それをもとに多様でかつ柔軟な対応ができるような要求をしてきたつもりです。で、評価結果、この解析結果というのは極論をすればあくまで参考であって、保守性の積み上げを排したで、安全誘導を確保、把握しようとはしていますけれども、この審査書の中にもおおむね、満足するとか、おおむねという言葉が出てきますけれども、
例えば基準が1200度で1198度だったら OK というような考え方は取っていない。やはり、そのある過程の下でどういう対処ができるか、そしてその前提が崩れてもなお対処ができるかどうか、さらにその前提が崩れても対処ができるか、そういうその、渋谷アクシデントに対する審査に関しては、まあ、深掘りに心がけたというのが審査の特徴であろうと思っています。はい、ありがとうございました。で、次の最後、島崎になるんですが、従来 の、 安全工規制というのは、単一故障指針というのが、まあ、基本になってきたんですが、今回の福島の事故というのは、共通要因故障というのは非常に大きなことで、その大きな、まあ、要因になるのが自然現象ということで、まあ、そこについて、我が国ではなかなかそこのところがすんなりと受け入れられなくて、島崎議員も個人的にも大変ご苦労されたところはあったかと思うんですが、全体として今この審査書をまとめた段階で、もう島崎議員の印象をちょっとご意見等もありましたら含めてお願いしたいと思います。まあ、自然現象に対して審査を中心にやってまいりましたけれども、一番困ったことというか問題点がどこにあるかというと、結局その自然災害に対する科学の水準がどこに今あるかということですね。それで最新の知見としてどういう結果があるか、で最新の知見が A の方向なのか B の方向なのか、で A の方向に関しては文献があって一応認められている、 B の方向は今のところないというような状況であれば、まあ、A を取るのが合理性があるというふうに判断していますけれども、その科学の成熟の段階として完全に A かと言われるとそれはまだということも当然出てくるわけで、そういう意味でこれからですね、科学一般というかその地震学にしろ火山学にしろあるいは津波に関してもですね、この原子力の敷地に関わるというような非常に極めて特殊な状況においてどういうふうにその科学が使えるかっていうことは、その科学の自然の発展の方向とそれからこちらが必要としているものとの間が必ずしも合致しない場合がある。逆に言うとまさにこの安全研究というものをさらに進めていく必要が、まあ、いくつかの分野であるということを気づかされます。で火山に関してはいろいろご批判があるのは承知しておりますけれども、その最大の問題はカルデラ噴火という人類が見たことのない過去の非常に大規模な噴火に対する現在の科学の水準が不十分であるということにあります。で今のところ地質学的なタイムスケールではいろんなことが分かっているんですけれども、10年100年1000年という時間スケールに関する解析は最近可能になったという状況であって、それらの結果はカルデラ噴火の前100年だとか1000年だとかそういうスケールで明らかにマグマの供給が増えているということを示していて、これに反する結果は今のところ実証的な研究としては一つもありません。で、そういうことを考えると、まあ、詳しくは実際のこの評価書を見ていただければよろしいんですけれども、事業者の言ってるカルデラ噴火の可能性が十分小さいということは十分合理性のあることであって判断できると、そのように考えております。まあ、実際ですね、この後モニタリングをすることになるんですけれども、まあ、モニタリングに関してはですね、モニタリングに関しては、まあ、保安検査あるいは保安規定等々でちゃんと見ていくことになると思いますけれども、まあ、実際に巨大噴火の可能性が考えられるような事象が発生した場合にはですね、原子炉の停止等の処置を速やかに行う、
まあ、結果として巨大噴火につながらないということも当然あると思いますけれども、そのような考え方で進めていくということにしているところであります。以上です。はい、どうもありがとうございました。一応一応皆さんのご意見をお聞きしましたので、まず本申請書の扱いについてここで最終的に皆さんのご意見をお伺いしたいと思いますが、まずこの申請書について、いわゆるパブコメにかけるということについてはよろしいでしょうか。よろしいですか。はい。それからもう2点ありまして、原子力委員会と経済産業大臣にお伺いをするという件に関して資料についておりますけれども、こういうことでよろしいでしょうか。よろしいですか。はい。じゃあ一応そういうことにさして、本件終わりたいと思いますけれども、本件についてはやはり原子力委員会としての一つの大きなステップでありますので、私が皆さんを代表してこの後ちょっとプレスにもう少し分かりやすい形で、多分おそらくこれだけの400数十ページのものを見てもなかなか理解できないと思いますので、私なりにまとめたものについて少しお話しする時間を持ちたいと思いますが、それでよろしいでしょうか。ありがとうございました。じゃあ本議題は、これでおしまいにさせていただきますので、1ヶ月後にパブリックコメントを受けて、それを整理した段階で、またこの申請書の審査と、最終的な審査ということになります。で、次の議題は、に移りたいと思います。次の議題は国際アドバイザーからの助言についてです。6月11日に11回原子力規制委員会の場で申し上げましたけれども、3人の国際アドバイザーからの助言が書面の形で届きましたので、その内容について青木長官官房国際課長から報告していただきます。ちょっとうるさいから静かにしてください。じゃあ青木課長お願いします。はい、国際課長の青木です。資料2に基づきまして、国際アドバイザーからの助言について説明いたします。資料2の1ページ目にポツにありますように、6月の9日と10日に、国際アドバイザー3名と原子力規制委員会の委員長及び委員との間で意見交換が行われました。散布にありますように、今回、同意見交換を踏まえまして、国際アドバイザーから、5つのテーマにつきまして、書面で、助言を受け取りましたので、またアドバイザーから公開可能ということをの了解を得ましたので、今回紹介させていただきます。アドバイザーからの助言につきましては英文でございまして、5ページ以降に別紙2として添付してございます。今回は2ページ目から始まります別紙1の火薬に基づきまして説明いたします。なお別紙1火薬とありますように、この訳は英文の助言内容の理解を助けるために作成したものであります。また作成者であります国際アドバイザーの意図を逐次確認して作成したものではございません。その点をご理解いただければと思います。5点アドバイス助言ございまして、1点目はリスタート、火薬では再稼働と訳しました。1つ目のパラですけれども、国際アドバイザーとして今回の新規制基準に基づく審査にあたって高いレベルの資料の提出を事業者に求め、慎重に技術的評価を進めているというこの規制委員会を指示すると記載されております。2つ目のパラでございますが、再稼働に関連して準備する事項が例示されております。規制委員会への助言としましては、
やはり再稼働が行われた場合に原子力発電所の安全状況について、まあ、情報できるよう継続的な原子力監視作業を行うことを推奨しております。3つ目のパラですけれども、長期の運転停止に伴う、まあ、例としてシール部の劣化がございますが、まあ、そういった問題が生じる可能性があり、こうした問題が予想されることについて、講習に周知し、またこうした問題を処理するための、まあ、準備をしておくべきと助言してございます。2点目は、2ページ目の下の方にありますが、福島第一原子力発電所の廃炉作業でございます。2ページ目の、2ページの最後のパラにございますが、まあ、国際アドバイザーとして、まあ、優先順位が低い事項に、まあ、多大な動力が集中していることと述べられております。まあ、一例としましては、次のページにかけてございますけれども、リスクを考慮すれば、タンクへの水の貯蔵を継続するよりは、まあ、放出基準を満たすものについては、まあ、放出を開始すべきというようなことが、助言されております。3点目はオフサイトの緊急時対応に関するものでございます。2つ目のパラにポイントが書いてございますが、まあ、事故直後の、まあ、ある種の環境下での避難というのはかえって、危害を増大させる可能性があるということで、まあ、規制委員会が、意見を規制委員会が考えているとおり屋内退避が、まあ、緊急時対応の重要な要素であるということに同意しております。また3つ目のパラでは、適切な緊急時対応計画の策定にあたっては、まあ、強力な、まあ、アウトリーチ活動普及活動が必要と助言してございます。4点目は、原子力安全推進協会、ジャンシに関するものでございます。1つ目のパラ、まあ、最後の文にありますように、規制委員会としては、まあ、まず規制を通じて、公衆の健康と安全環境を適切に防護すること、ジャンシというのは、ジャンシの取り組みを通じて、エクセレンシーのさらなる原子力安全の追求と、そういったことを、まあ、事業者の責任として追求されるべきとしております。2つ目のパラでございますが、安全文化について、記載してございます。規制により、やはり安全文化の醸成を強制することは難しく、事業者自ら行う必要があると記載されております。ジャンシの適切な安全文化醸成のための活動は、まあ、原子力規制委員会の規制と並行的に行われるべきというふうに記載されてございます。最後の5点目は、原子力関連資機材の安全性及び信頼性確認に関する、輸出する際の原子力安全、関連資機材の安全性及び信頼性確認に関する規制委員会の役割についての意見でございます。国際アドバイザーからは、規制委員会が輸出される、日本から輸出される資機材の安全性や信頼性を確認するような手続きに関与すべきではないという規制委員会の考え方に同意するとしております。他方、それに関連しまして、2つ目のパラにありますように、まあ、安全というのは輸入国の事業者が責任を有するべきものであり、またそのサイト固有の事故、まあ、地震というのは例示してございますけれども、まあ、そういったことに対して、まあ、他国のそういったことに対して規制委員会が独自の意見を述べることは、まあ、適当でないというように記載してございます。他方、まあ、規制委員会としましては、輸入国の規制委員会を規制当局を支援することに、まあ、重要な役割を果たすことができるというふうに記載してございます。まあ、以上が、国際アドバイザーによる助言の概要でございますが、概要でございます。繰り返しになりますが、まあ、英語が原文でありまして、日本語は、国際アドバイスの意図を確認せずに、解約してもらえたことをご理解いただければと思います。以上で私の説明は終わらせていただきます。はい、ありがとうございます。まあ、これは3人のアドバイザーからの助言なので、意見ということはないと思いますが、何かご質問ありましたら。よろしいですか。非常に重要なご指摘がなされていて、3人のアドバイザーには改めてここで感謝申し上げたいと思います。で、まあ、また引き続き、この3人の方には我々の活動を助けていただくことになろうかと思います。それでは本日の議題、特に他なければこれで終わりたいと思います。来週の予定をお願いしたいと思います。そうか、はい、失礼しました。実はですね、
来週22日から27日まで私が米国に出張して NRC のマクファーレン委員長以下と意見交換をしてまいります。予定としては NRC それから DOE 等を訪問する予定です。また島崎委員が米国で開かれます地震工学会に出席して発表を行うということで21日から25日にかけて米国に出張の予定です。まあこういうことで5人のうち2人がいないわけで、まあ特段のことがない限りは来週の定例会は休会にするということにさせていただきたいと思いますが、よろしいでしょうか。はい、それじゃあこれで終わりたいと思います。どうも失礼しました。全員会を発表して発表しよう。